茨城市いちごの未来バナナ、神田です、お久しぶりです。最後に投稿したのが今年ですね、最後に投稿したのが6月とかで、今10月の頭ぐらいなんですが、その間ですね、YouTube の方動画投稿してなくて、楽しみに、していただいていた方々、すいませんでした。これからね、またちょっとちょこちょこ動画の方も上げていこうかなというふうに思っています。で、その間何をしていたかというと、いちごの育苗を行っていました。いや、そのいちごの育苗を行いながら8月ですね、ファーマーズドリンクパークという、国産の農産物を使って、作ったドリンクを、販売するようなイベントも、行っていて、で、そういうことにいろいろ時間を、かけていました。久しぶりの投稿になるので、去年1年の振り返りと、改めてこのいちご農園未来花がどういうふうに運営されているかっていうのを、知っていただこうかなというように思います。で、振り返りからいくと、去年11月に定食していちごですね、本来いちごっていうのがだいたい9月頃に定食して、で12月頃に収穫するっていうような流れなんですが、去年ね、大阪の方でかなり大きな台風に見舞われて、ちょうどその時期にハウスを建てていたんですが、うちのハウスは無事だったんですけど、まだ骨組みとかでね建ってる途中だったので沼、だったんですけど、他の大阪のね農家さんの方がハウス倒壊したりとかビニール破れたりとかっていうのがあって、うちに来ていたハウスを建てる職人さんが、そちらのこう修理の方に回らないといけないような状況になってしまって、うちの方の工事になかなか来れないというような日が続き、予定では9月に、ハウス完成するというような話だったんですけど、約2ヶ月ほどですね、ハウスの完成が遅れて、その分いちごの定食も遅れてしまったというようなことがありました。で、定食のいちごに関して言えば、定食時期1日遅れれば、冬場の収穫になってくるので、1日の遅れは収穫日3日遅れっていう風に言われていて、極端な話、定食が10日遅れれば収穫1ヶ月遅れるとかいうような話ですね、っていうことが言われているので、11月、13とか14だったかな、定食終わったのが。でそこから、今年の4月の頭ぐらいにようやく、もうほとんどね、路地と変わらないような時に、収穫やっとできてきたので、本当に売り上げとしても4月5月ぐらいの2ヶ月間しか販売できなくて、それも収穫量もねかなり少なくなってしまい、売り上げも少なくなってしまったというようなことがありました。はい。で、その4月取れ出した時に関して言えば、4月というか、販売してた4、5、ね、6月の頭ちょっとその加工用とかで出してたかなっていうような感じなんですけど、全部含めてですね、約売り上げですね、これが合わせてなんで34万5千円ぐらい、3ヶ月間でね、の売り上げでした。4月に関しては、いちごの収穫量が 44.87kg、5月が 83.5kg で、6月が 48.92kg、 合計 177.29kg ですね。本当に、作付け面積12Rほどなんですけど、それだけ作ってたとは思えないぐらいの収穫量で、もちろん、ロスもあったんですが、少ないですよね。で、その売り上げとしては本当に34万5千円ぐらいになりました。はい。で、販売先としては大体4つぐらい
て、でそこに、まあ、それぞれ下ろしたんですけど、全部合わせて、まあ、今言った金額になってて、で、まあ、平均の販売金額、販売価格っていうのが、だいたい 404.5 円ですね。400円ちょっと。もちろん時期によってね、4月の出始めでも、まあ、500円とかですね。うん。まあ、4月出始め500円で売っても、5月とか6月は400円とか、398円とかで値段を設定して売っていました。だからほとんどね、3キュッパとかで売ってたんで、まあ、販売も金額もね、まあ、相応になってきています。で、まあ、それにしても収穫量が少ないっていうのが、まあ、いくつか原因があって、で、まあ、原因としては、まあ、定食時期が、まあ、今言ったようなことですね、まあ、大幅に遅れたことによる収穫量の減少で、まあ、最初ね、ハッチを入れた時にミツバチがあまり飛ばなくて、で、まあ、受粉が悪かったのか、受粉しすぎたのか、逆に飛びすぎてたのかちょっとわからないんですけど、あの奇形花が多かったんですね。まあ、奇形になるイチゴって、まあ、どちらかでミツバチが受粉してない状態なのか、逆に受粉しすぎて奇形花になったりもするので、まあ、どちらかの理由にはなってくるんですけど、まあ、見てた感じあまりミツバチは飛んでいなかったので、まあ、受粉が全然されていなかったのかなというように思っています。であとは、まあ、今年去年始めたばかりだったので、イチゴに対する、まあ、病害虫の対策の遅れっていうのが、まあ、大きくあったのかなと。まあ、ダニがねかなりやっぱ出てて、で、まあ、それに対してもちろん防除をやっていくんですけど、その1号の防除って約2週間前に行って、でその防除していくというようなことでやってたんですけど、やっぱりそれに対して、まあ、その株を見てね、まあ、こういう症状だからこういう薬剤をやるっていう、まあ、知識が、まあ、あんまりなくて、でそこに遅れてしまったと。でそこで、まあ、病気とか、まあ、虫とかがついて、でなかなかあの、ね、成長がイチゴの株がそれでやられてしまったというようなことも原因の一つとしてあるのかなと。であとは、まあ、収穫してパック詰めして出荷してっていう作業を、まあ、私一人でやっていたんですけど、まあ、一人でやっていたっていうのもあって、やっぱりこう全部ね、あの本来取れるべきものを、まあ、取れずに終わってしまったっていうのも多少あったので、そうですね、まあ、人員不足による機械損失というようなことも一つ挙げられています。はい。まあ、そこに対しての対策としては本当にもう定食は終わったんで、まあ、9月の定食を、まあ、厳守すると。でそれまでのこう苗を、まあ、定食分ですね、確保すると、まあ、よく聞いたということをですね。であとは、まあ、まあ、昨年の教訓を生かして、教訓を生かす、昨年の経験を生かして、もっとこう防除をね、まあ、早め早めで行っていって対策していくというようなことと、あとはまあ収穫時期、まあ、今も手伝ってもらってるんですけど、パートの方たちに、まあ、収穫とかも手伝ってもらえるように、時間のね、仕事とかっていうのをこう組んでいきたいなというふうに思っています。はい。では、売上としては、34万5千円、3ヶ月ですね、しか取れなくて、去年の11月から始めて、どれぐらい経費がかかったのかっていうような話なんですけど、まあ、資材費ですね、11月から6月の間、まあ、資材とか燃料代とか電気代とか、まあ、かかった経費としては、246万4046円で、工事費が
このハウスを建てるときにかかった工事ですね、電気工事とか、あと整地代とか、もろもろ、まあ、色掘ったりとかですね、電気工事、整地費用を、で、まあ、作為費用を、で、整地の2回、業者にやってもらったんで、整地の2回分の費用ですね。で、それらを含めて、工事費が211万5360円かかりました。それプラス、まあ、ハウス建てるにあたっての資材費とか、工事費っていうのもあるので、まあ、それは今の少ないと思います。は含まれていない金額になってますので、合わせると450万以上の経費がかかっていると。これも人件費入ってないですからね、まあ、自分の人件費とかそのパートの方の人件費とかっていうのは入ってないんで、ハウス建てる、まあ、いちご農園を運営するのにかかった人件費以外の経費、そして450万ぐらいかかっています。で、まあ、去年の振り返りとしては、まあ、こんな感じで、で、まあ、その経費がね、35万円、売上が35万円しかなくて、まあ、それに対する経費が、まあ、人件費抜いた金額ですよ。まあ、それだけでも450万円以上かかっているということで、まあ、大赤字なんですけど、まあ、それでもこう、ね、続けていける理由っていうのが、まあ、今回その話そうと思っていることの2つ目で、で、まあ、いちご農園未来花として、まあ、単体で、まあ、運営しているわけではなくて、まあ、株式会社スタンド K という、まあ、会社の中の、まあ、事業部の一つとして、まあ、アグリ事業部というものがあって、まあ、その中で、まあ、いちご農園を運営しているというような形になっております。で、この株式会社スタンド K というのが、まあ、何を行っている会社なのかということなんですけども、まあ、大きく3つ、まあ、事業部が分かれていて、で、1つは IT ウェブ事業部とアウトドア事業部とでアグリ事業部ということなんですけども、まあ、大きく、まあ、分けて3つなんですが、まあ、そうですね、アウトドア事業部に関してはもともとこのスタンド系の、まあ、大きな収入源となっているところでありまして、バーベキューの、まあ、機材のレンタル事業と、あとはバーベキュー場の管理とか運営を行っている事業部です。で、IT ウェブ事業っていうのが、まあ、このアウトドア事業、まあ、バーベキューの機材を借りたいというお客さんに対して、まあ、そういうホームページを自社でこう作成したりとか、そこでその注文に対する、まあ、受注とか、管理っていうのを、まあ、行っている事業部です。で、まあ、社員数はね、そんなに10名も満たないほどの、まあ、そんなにね、小さな会社なんですが、そういうことを行っているところです。はい。で、ここで出た利益を、まあ、アグリに今投資しているというような形になっております。はい。まあ、今年ね、まあ、無事9月中に一部が定食できたので、まあ、早ければ12月頃から、まあ、収穫していけるかなというふうに思っているんですけど、本当にね、今年の収穫したイチゴでね、どれだけ売り上げをこう伸ばせるか、利益を出せるかっていうところなので、本当に大事な1年になってくるのじゃないかなというふうに思っています。まあ、アグリ事業として、まあ、しっかり独立というか、まあ、自立させていけるようにもっとね、突き詰めてやっていかないといけないなというような考えでいます。で、まあ動画の方も、まあ、これを機にですね、これを機にというか、まだちょこちょこ、まあ、更新していってですね、まあ、普段どういうふうに作業しているかとか、まあ、農業というものをですね、一人でも多くの方に知っていただけるような、まあ、動画、取り組みっていうのを行っていきたいと思いますので、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。はい、まあ、今日は同じです、ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。みなみの神寺でした。ありがとうございました。